上田桃子はソフトバンクの斉藤和美と不倫していた。斉藤の元妻はタレントのスザンヌ。上田もそれを知りながらデートを重ね、さらには一番好きだと公言していた。その後二人をホテルで見たという。目撃情報が相次ぎ、批判が殺到。この頃スザンヌは産後直後で、子育てに励んでいた時期だった。上田は不倫報道について否定したが、軽率な行動だったと謝罪した。